本日は全軟式企業チームが知っているあの伝説の最強ピッチャーと野球をします。とんでもない技術、球筋が綺麗すぎる。全部ご覧ください。そうなんだ。わあ、ナイスボール。全然失速しない。どうなんですか。知らないですね。残念ながらちょっと僕勉強不足かもしれないですけど、すごいボール投げてるのは分かるんですけど、見た感じ。というわけで本日一緒に野球をするのは佐世勇気さん、成田高校敬愛大、そしてその後超強豪軟式企業チームで活躍された伝説的なピッチャーです。伝説と言われるゆえんが、完全試合を達成したり1日ダブルヘッダーで2つとも完封してしまうなど、全国の強豪企業が大苦戦したと言われるレジェンドピッチャー。そんなスペシャリストと本日は野球をするんですが、そうなんだ。わあ、ナイスボール。強い。企業の野球ってことはやっぱ天皇杯とか、天皇支配と言われる大会が一番大きくて、はい、どこまで行ったっすか。一応優勝2回。え、投げてたんですか。そうですね、その時に一応最優秀選手賞も取らせていただいてすげえ、俺初めて会った天皇杯の優勝ピッチャーなんと天皇杯出場10回、優勝2回、準優勝3回、国体出場7回、準優勝1回というとんでもない。ほお、まっすぐだったよ球種は何種類持たれてるんですか。まっすぐ、はい、カーブ、はい、スライダー、はい、カットボール、うん、シュート、でチェンジアップが2種類球を線でちょっと球種と緩急ないと、いやいや抑えられない感じ。130ぐらいは投げるわけですよね。マックス40ぐらいですけどほらほら全然遅くない。でも普段やっぱ30前後で球種のスピード合わせてずらすみたいな。そんな佐世さんのブルペン投球、全球種ご覧ください。気持ちいいです。ご覧いただいたように全ての球種が抜群の精度。どんなコントロールをイメージしているかというと、パワープロみたいのイメージしてます。ま、うん、っすぐ基本として、はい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 、スライダー、カーブ、チェンジ、シュート、はいはいはい、っていうのをイメージして、なるほど、軌道をイメージして投げてます。そんな佐世さんとこの日我々ガチンコ対決をさせていただきました。とその前に、軟式野球最高峰天皇杯を2度も制した佐世投手が、実は軟式投球の技を防ぐ奥義を持っているんだとか。それが三塁牽制。ああ、はい、軟式独特のというか、やっぱ叩いてくるチームが多いのと、はい、やっぱエンドランとかどうすれば点を防げるかなって考えた時に、三塁牽制っていうのでいろいろ考えてやりました。防ぐのが難しいと言われているエンドランや叩き、バッターではなく走者を視察する三塁牽制をご覧ください。わーっとわーっとわーっと、おっ、いや、なんかすごい動きしてたけど、今のはもう普通の牽制。そうですね、まあちょっと様子見というか、様子見、本当に殺しに行くのではない、殺されたくない一発目で。なるほどなるほど、今投げると思った牽制。上手上手すごい上手だ。これいける、すべこれはかかるよ多分誰もが。
エンドラン出されてスタート遅れだって監督に怒られるじゃん、はい、お前ここ来いって俺は言うそれぐらい当事者じゃないとわからない。膝の上げ方が秀逸なんだよ。何種類ぐらい持ってんすか。数えたことないですけど、やっぱ変えてるようにするのと、はい、三塁に投げるのとホームに投げるの同じホームにまっすぐ上げるようにして。あれなんですか。あでも未知数何種類もじゃあ組み合わせると膝入っちゃうとボーク取られちゃうんで、はい、三塁の時はまっすぐ上げて三塁投げる時とまっすぐ上げてホームに投げる時全然一緒だ。これ基本で何ですか。三塁の時は意識してえ、ボークじゃない結構グレーなんで。ボークも何回か取られたことあるんですよ、先にこっちが動いたらダメとか。投げそうですもんね。そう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 。こっちに投げるオーラを出す。そう、なんかどっちも投げそうなんだよ。それがすごい。1球目とかいきなり投げないで、足上げてこの時にランナーの一本見てる。このぐらいのタイミングでパッて出るランナーだったら、あ、これさせるなと思って2回目でこれで。左ピッチャーの一塁牽制を。そう、エンドランね。エンドラン。はい、失敗。最低です。走れないで。最低です。軟式とかちょろちょろって打球が多いんで、はい、万が一そういう打球になっちゃった時も一歩遅れてれば、もしかしたら内野がアウトにしてくれるかもしれないっていうので。ちょっと俺が対策練るから。そうですね、うん、やっぱ全軟式野球人のために今対策を。あ、でけえリード。うわうわ遅い遅いと何の意味もない。遅い。作戦は立てられない。最初の頃は全然そういうのを考えてなかったんですけど、20代半ば後半ぐらいからこう自分のものになってきた。はい、うまいランナーって言いました。その全然引っかかんねえなみたいな。何回もやってるチームだと分かってるんで、ギリギリまでスタートしないかったり、バッターがもうめちゃめちゃ叩く。ああ、そっちだ。はい、全国の静岡合算とか。はいはい、まあ、もう逆にそっちでやってくるんですね。そうです。そうです。はボークじゃないですか。大丈夫です。いや、ボークではないと思います。ランナーから見たら。でもたまにボークを取られたことも。何回か取られたことあります。もう絶対ボークやってるわっていう腹でいたらあるかもしれないけど、少なくとも一発勝負のトーナメントで見せないから。そんな勝負どころ以外は、まあね、俺初見でアウトにならない人見てみたいね。ほぼリードしない人ですよ、うん、頭でこう返ってギリセーフみたいな感じなんでしょうね。そうですね。3リターはヘッドバックしない。そこが狙い目で足で戻るんで、ベースの左角というか、なるべく体のそっち側狙って投げてはいるんですけど、やっぱ練習しないと暴投した時の1点なんで、それはちょっとリスクかなと。貴様だ。これが面白いね。天皇杯の MVP です。これは天皇杯だわ。佐世さん以外の人で三塁牽制アウトになるイメージつかないもんね。まあ、そうですね。普通の牽制だったら、まあ、今度あのこれやってくる人増えるかもしれないです。ああ、この動画出すことで。逆にその時はもうボークっていうから。いや、ボークじゃないんだ。意味もなくボーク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 。でも佐世さんはこれだけじゃないんですよ。え、ロッテ唐川投手に教えたという伝説のスライダーを投げれるんです。うん、それ唐川投手が活躍してるのって佐世さんのおかげ。そうなんですよ。マジで、はい、我々インタビューもしたんですけど、うん、あれ佐世さんでした。マジで。今もその逃げで投げてくれてるっていうのは本人から。へえ。というわけで、明日は変化球の握りと対決をお届けします。とんでもないピッチャーです。お楽しみに。